皆さんこんにちは、水木です。今僕は家から少し歩いたところにあるネイチャースポットに来ているんですけれども、こんな感じでね、焚き火もどきをしています。焚き火ではなく、ただね、ろうそくに火をつけてるだけなんですけどね。っていうのは多分ここ焚き火禁止だと思うんで、だからやってるわけなんですが、僕の顔も全然、映った。こんな感じ、今、ろうそくのね、光で僕の顔映してるんで、もう、ほとんど映んないですね。僕の顔だけがこう不気味にぼやーんと浮かび上がってるってすごい妙な感じですけども、今ね、森の中で一人で、なんていうかな、キャンプ的なことをしてます。最近ね、100均で椅子を買ったんですよ。なので、今ね、椅子に座っているんですけど、100均の椅子とはいえね、バカにならなくて、結構やっぱり、ただ立ってるのとかね、しゃがむのに比べて、やっぱり椅子があるっていうのはでかいですね。いやー、今椅子のおかげで、もうここにね、何分いるんだろう。いや、1時間ぐらいいるのかな。もうちょっと時の経過がもうわかんないんですけどね。こんな感じで、焚き火もどきのろうそくを眺めながらね。火が消える、火が消える。火が消える。もうすぐろうそく消えます。はい。というわけでね、家の近くの森からお届けしました。そろそろね、ちゃんとしたキャンプ用の椅子を買って、で、ちゃんとしたキャンプ地でね、デイキャンプだけじゃなくて、本当はね、泊まるキャンプもしたいですね。はい。というわけで、キャンパーもどきのね、森でのひとときの動画でした。この動画がもし面白かった人は高評価、ライクボタン、火が消える、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。どうも、みずきでした。バイ。